pain. うちに来るまでの間、数日間ですが、毎日ちょっと顔を見せに来ます。寝るようだったら触っちゃうかな、ただ。あ、まだ開けてないかも。前回は先生と一緒だったので、ちょっとの間だけ撫でることができましたが、今回は誰もいないので、触らないようにということを病院から言われました。まあ数日後家に来てから徐々に触れるようになるかな。まあ当面はあんまり触らない方がいいかもね。環境変わったばっかりだとね。出た。近くまで来て、夏美ちゃんが食べてる様子を見ています。あまり好きなおやつじゃなかったかな。ジャン君ちょっかい出してます。手は？はいはい、いや。素手だとちょっと緊張するかな。やっぱちょっとね、素手だと体に力が入ってるね。ただ声上げてたりね。声上げてなかったよ。あ、まおいさんならいいのか。じゃあ次はまおいさんが手で。そんなもんかな。なんかやっぱり違うんでしょ。
ぞ。あれ？ジャン君見に来たんじゃないの？あ、あそこ閉めない。あとは若いお二人で、うん、これついてない？ついてないの。一旦消さなきゃな、ポンちゃん。ケージの扉を開けるようになって今日は3日目なんですが、初日にはポンちゃんも2回ほど部屋の中を歩きました。あ、歩くかな。2日目は開けてるのに全然出てこなくて、それも嫌だからじゃなくて、外に出ることも可能な状態でこのケージの1階でくつろいでました。ポンちゃんにとっての外とケージの中、今のところケージの中が自分のエリアっていうふうにまあ思ってるんでしょうね。さあ対決が始まります。ポンちゃんの勝ち。はい、ポンちゃんポールに乗る。はい、どんどん追い詰められるちゃんくん。昨日の夜中にポンちゃんはどうもこの棚の上で遊んでいたらしいです。これだねきっと。でポンちゃんはもうほぼ、棚の上も経験したし、朝ね、ジャン君とポンちゃんを見たところかなり至近距離で遊んではいないんだけど、すれ違ったりとか相手にあまりその警戒せず、普通にそれぞれ生活してる感じだったのね。なのでこれで大体の住み分けというか共同生活というかは確立されてきたんじゃないかな。これはジャン君が入ってるとこにポンちゃんがすり寄ってきました。なんか今日はさ、ポンちゃんが妙にジャン君に甘えるよね。
何か心境が変わったんだね。しかも見て、お手手乗せてるの。ステア君ちょっと居心地悪そうだけど我慢してあげてくれる？ふんちゃんがなんか甘えん坊さんになってるよ。ジャン君、ポンちゃんが お子ちゃまだっていうことを認めたんだね、自分がね。うん、いや嬉しいじゃん。ポンちゃんが我が家に来て、11ヶ月ですね。4月だったのであと1ヶ月ぐらいで1年です。ポンちゃんの状況を、お話しすればですね、ちょっとジャン君とあまりにも仲が良すぎて、紛れてますが、人付き合いという意味でもだいぶ進展はあります。ただしそうね、急に撫でても逃げることはないんですが、このちょっとした緊張感、ポンちゃん、この微妙な感じはまだ残っています。ブラッシングも、できますし、お腹を触ることも可能ですけど、なんかちょっとした違和感をやっぱり見せますね。しないでな。
ラブちゃん、ラブちゃん、おはよう。ちゃんくん、ぽんちゃんが二人で見ています、うん。ではですね、さあ、あとその子がほら暴れてたから、そうね、まあそのせいなのか、さあ今そっと出ようとしていますが、ここで、はい、捕まえた。外にいた時は暖かい日向でぬくぬくしてたんだろうからね。はい、どうぞ。シャン君、今出したとこだからね。はいはいはい。どうしちゃうんですか？みんなここに集まってきちゃった。そうだね。ポンちゃんがカオリンを認めた瞬間、もうだいぶ前からか、この子たちが仲良くなりました。オセロです。ちょっとじゃあ、これ、ね、こうか。右の方が良くないの？みんなの方に引っ張り。
ちょっとね、こっちにギュッと押しといて。こっちもこれで、扉で出ないようにしとくね。はい、どうぞ。はい、すぐは出ないかにゃ。せんくん。せんくん、ほら、前のうちと一緒だよ。せんくん、ぽんちゃん。はい。はい、匂いがするでしょう。このお家はですね、青畳の匂いが、強くしますので、それはとてもすがすがしいのですが、この子たちは初めて嗅ぐ匂いです。なんかさっきからポカポカしてる、うん、すごい匂い。はい、どうですか、ちゃんくん。見たことあるでしょう。ね、お家と一緒だね。これこれ。よかった。はいはい。ちょっと開いてるね。さっきまで開いてなかったんだけど。はいはい。いいね。いいね、いいね。はいはい。じゃあ、さっと、さっとやろう。じゃんけん。ぽんちゃん。じゃあ、もう少し前に行ってあげたら、じゃんくんが後ろで待ってるよ。はい、テレビアンテナのコードもどうにか処理しないとね。はい、ジャン君。はい、どうですか？ここから向こうは行けない感じするでしょ？はい、仲良しです。深夜です。どうもポンちゃんだと思われるのですが、ここにおしっこをしてしまったようです。ピントも合わない。ポンちゃん、おしっこ漏らしちゃったかな。漏らしたんじゃなくて、多分まずここでしてると思う。なんかここでしようと思ってね、これはちょっとまずいことになりました。ポンちゃん。美しさはすごいんだけどね、ポンちゃん。いい子になろうか、ポンちゃん。そうなのかい、ポンちゃん。起こさないで、ポンちゃん。そして開けるの？あ、開けてくれるの？開けた。あれ？
開けた。何？はい。そして戻ってくる。はい。網戸から風を取っています。ポンちゃん。はい、お腹。ポンちゃんかわいい。ヒリヒリゴラゴラしてる。ポンちゃん、いいね、ポンちゃん。ありがとう。それが三時の子守歌。ポンちゃん、おはよう。ポンちゃん、外見るの好きだね。はい。はいはい、ポンちゃん、あくびばっかり。はい、ジェンケン、ポンちゃん、絵になってるね。今テレビをつけるとずっと新型コロナウイルスの、話題ばっかりです。我が家も、もう1週間以上家からほとんど出ていませんね。まおいママさんが、買い物に出るレベルでしょうか。うちの母もちょっと買い物ぐらいはね。当の黒犬パパはですね、ずっと家で仕事しています。ワンちゃん、おはようございます。おはようございます。ワンちゃん、朝のスリスリです。ワンちゃん。ワンちゃん、膝に乗ってみる。ほら、いいね、ポンちゃん。かわいい。お膝に乗っていいね、ポンちゃん。お膝くるぶしに乗ってるね。油の中に入っていいね。我が家のスタイルです。お父ちゃんの油に入る。ワンちゃん、ふみふみ絶好調です。朝なのにおはよう、ワンちゃん。一回起きてね。ちょっとね、ソファーの方に行ったりいろいろした後ね、ふみふみ朝起きて少しいろんなことをした後また眠いのでこうなっていますよ。ジャン君がですね、今日は大晦日なんですけれども、朝からなのかちょっと気づいた時からですね、トイレに頻繁に行っ
って、おしっこをしようとするんですが、ちょっとしか出ないという感じになっています。はいはい、ジャン君をキャリーに入れたんですけれども、入れて取り出したところ、ポンちゃんが、ポンちゃん大丈夫だからすぐ帰ってくるからね。はいはい、こっちはこっちで、よいしょ。はい、帰ってきたよ。帰ってきたよ。はい、はいはいはい。はい、ポンちゃん。ポンちゃんの方が大変じゃ。はい、はいはい。はい、帰ったよ。ご飯食べ。ジャン君怒ってるって。はい。ジャン君。はい、はい、ジャン君、ちょっと待ってね。はい、久しぶりにジャン君とポンちゃんがちょっと絡んでるね。あら、ちょっと舐めてあげただけで終わるのね。そう、なんか病院から帰ってきてからはなんか毛づくろいちょっとしてあげるだけなんだよね。遠慮してるね。そうだね。ポンちゃん偉いね。うん、偉い偉い。ポンちゃん偉いね。弱ってる信号が出てるんだろうね、きっと ね、 なんかね。それか変な襟巻きしてるって思ってるんだろうね。優しい。そうだね。あ、シュリッとしてる。お、シュリシュリしてる。久しぶりにシュリシュリッと。本当は甘えたかったんだね。抱っこです。はい、ポンちゃん。はい。抱っこ嫌いのポンちゃんですけど、慣れてね。はいはい、ポンちゃん。一応喜んでると受け取っときますけど、いいでしょうか。そうだね、喜んでる時のスリスリだよね。そして